皆さんはザーバッバ翔太です。今回なんですけどね、日本人の方と初コラボ、ここモロッコでラーメンをしてて、子連れで世界を旅してるっていうね、ちょっと変わった家族がおるみたいなんで、今からねちょっとそのラーメン屋に直撃訪問して質問攻めしたいなと思います。ということで行ってきます。ルリーズラーメンって言うんやけど、見て、味噌ラーメンとかもあるで。ベジ、あ、見て、醤油ラーメンもあるし、煮込みハンバーグ定食、冷ややっこ定食とかもある。モロッコであんねんで。餃子、揚げ出し豆腐定食。月曜日、ウェンズデイ、フライデー、まあそんなに働かん感じやな。こんにちは、翔太です。はい、ようこそ、ルリーズ。ありがとうございます。はい、入らせてもらいます。どうぞ。みんな見て、こんな感じのラーメンショップです。なんか紹介してください。ルリーズラーメンショップです。始まりましたね、急に。始まりました。もうちょっとテンション入ってもどうするの、バッバッショップ。びっくりした。ビール飲みました。ビールもらっちゃっていいんですか。もちろんです。あ、すいません、ありがとうございます。じゃあいただきます。じゃあ今回は、ちょ、真似いただいて、歩いてありがとう。めっちゃ神々じゃすの、もう。僕初めてその日本人とコラボするんですよ。あ、そうなんや。だからめっちゃ緊張しようっす。もう外国人とはめちゃめちゃコラボしとるんですけど、はいはい、日本人とコラボするの初めてなんで、ちょっと緊張してるんですけど、ちょっとよろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。はい、じゃあすいません、乾杯。お疲れ様です。お疲れ様です。パン、まあ僕がすごいそのエッサビーラで落ち込んでた時に、なんかちょっと日本が恋しくなって、友達とかにこのルリーズラーメン、ルリーズラーメン、日本人の方が経営してるラーメン屋があるから来てみーみたいな感じで行って、初めてたどり着いたのがここのルリーズラーメンで、でまあいろいろ話していくうちに、もうすごい心が開けた。なんで心が開けた。なんていうんですかね、僕はすごい、なんていうんですかね、日本人の方とその海外で会うっていうのもなんかちょっと心を閉ざしてた。正直なんていうんですかね、僕が日本初めて出たのはあんまり日本のそのソサエティみたいなのが好きじゃなくて出て、俺が俺でおられへんみたいな、翔太じゃおられへんみたいな、なんでかわからんのですけど、その周りのプレッシャーとか周りの目とかを気にしてしまうよね。でまた日本人と話すことによって、なんていうんですかね、そういった感じになるんちゃうんかみたいな、自分の中ですごい閉ざしてたんですけど、8年も来とんですけど、初めてこうやって絡み出して、ですごい変わったんですよね、印象が。こういった考えもあるんやでっていうのをちょっとみんなにシェアしたいなと思って今回来させてもらったんですけど、はい、一体何者なんですか。何者なんですかね。僕ら家族でずっと旅をしてまして、うん、わー、まあ、3歳の娘と、あとこれからあと1ヶ月後にまた赤ちゃん生まれてくるんですけど、はい、まあ、家族3人、まあ、これから4人でずっと世界中旅してまして、13年目に今突入する。13年ですよ、すごいね。なんでそうやってその旅をしようというきっかけになったんですか。旅は、まあまあ、僕ら夫婦が旅が好きで、うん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 、で、まあ、旅の途中で知り合って。あ、どこで知り合ったんですか。はニューヨークですね。あ、ニューヨーク、わー。いや、もうちょっと俺ら緊張しすぎて。いや、めっちゃ緊張してる。その前僕オーストラリアに5年ほどいまして、はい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 、で、妻はカナダのトロントに4年ほど、で、その後ニューヨークでたまたま会ったんですね。はいはいはい、はい、それでまあ結婚して、で、それからまたずっと一緒に旅を続けて。なるほど、はい、バン。なんでそうやってその旅をしようっていうきっかけになったんですか。そうですね、うん、僕は24歳で大学に入り直しまして、はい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 、で27の時に卒業して、まあ1年海外に留学しようと思って出たんです、オーストラリアに、うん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 、で気づいたら今40歳ですね。バン。13年間もずっと海外、いつの間にかうろうろしてます。なるほど。で今はいや、もうちょっと俺ら緊張しすぎて。いや、めっちゃ緊張してるんですよ。旅はもうずーっとなんて続けられてる中で、どうやってその収入とか得てるんですか。もう様々な形で、まあ普通にサラリーマンする時もあるし、自分でこうやってビジネスを立ち上げてやる時もあるし、うん、まあ、僕らミュージシャンなんで、音楽で、まあ、稼ぐ時もあるし、バスキングで、バスキングとか、あとお店で演奏したりとか。そうです、もうなんか全然基本的にはこだわらずにやってるんですけど、はいはいはい、最初は日本食レストランでアルバイトしながら語学を磨いていって、うん、でその後今度会社員として働けるようにビザのこととかをクリアしたりとか、徐々に
海外でお金が稼げるで生活していけるのが分かったので、はいはいはい、次には今度は自分のやりたいことでお金が稼げるかどうかっていうことに今度チャレンジしていく。なるほど、まあ、ステージをちょっと上げていく感じですね。はいはいはい。いやもうちょっと俺ら緊張しすぎていやめっちゃ緊張してる。なんでラーメン屋やったんですか？僕はラーメン食べたいだから。あ、それだけの理由で、はい、ちょラーメンやってもたろうかみたいな。そうですね、はい、すごい。でもそのノーエクスペリエンスですね。そうですね。へー。で、どうやって学んでいったんですか？基本的には YouTube と本と漫画とあとはもう自分の舌ですね。舌、うん、こうじゃないな、じゃないな。で、時にはまあお客さんにいろいろアドバイスもらったりとか。はいはいはい、うん、やっぱじゃあもう初めはめっちゃ大変だったでしょ？大変というか、まあちょっと最初やっちゃったなって感じでした。ラーメンってこんな難しかったんや。あー、そうなんですか。ちょっとあまりに気軽に始めたんで。はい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 。そう、モロッコ豚とかないじゃないですか。はい。で、どうやってやられてるんですか？まあここはちょっとあの魚介で有名な町、海の町なんで、はい、そうですね、定番の一番オリジナルラーメンは鶏ガラ魚介スープ。鶏ガラ魚介スープ、じゃあ鶏と、まあ煮干しがないんで、まあ煮干しを作るところから始めて、はいはいはい、麺も自家製麺。だから基本的にはもう全部ほぼハンドメイドで自家製で作ってますね。でもすごい、もう一からね、ここまで、まあ、店も全部自分でやられたんでしょ？まあ、全部というか、まあ、内装関係は、うん、またそれも YouTube 見ながらセメントの塗り方をちょっと覚えたりとかしつつ、まあちょこちょこやってます。なんでもできるもんですね。できますね。YouTube 見れば大体できますね。ああ、なるほど。夢は何なんですか、最終的な夢は？まあ一応妻と、はい、結婚するとき、はいはい、プロポーズの言葉で決めたことがあるんですけど、はい、まあ、それはあの結婚しても子供ができても旅を続ける。おお、旅っていうのはやっぱ国いろんなとこ行くってことの意味ですか？そういう意味もあるし、うん、日本のパスポートで行ける、まあ、195カ国の国全てに行くっていう。おお、すごい夢ですね。もう日本のパスポートってすごいよね。すごいね。ねえ、一番ですね。すごい、もう結構羨ましがれるっすもん、みんなに。うん、みんななんかモロッコ人とかね、行けへんじゃないですか。はい、ありがたいな、感謝せななと思うんですけどね。190か。195カ国なり、6カ国なり、まあ行くためには、一度行った国には基本的には戻らない。ずっとやっぱその、行くためには違う国に行き続けないと、うん、その夢も終わらないし。なるほど。195カ国、家族でずっと旅が行けて、まあ好きな時に、好きな場所で暮らしていける、はい、どこでも何をしてもお金が稼ぐ。で、家族でビジネスをする。はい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 、はい。わー、じゃあ、ちょっと話のネタがもうちょっと何聞こうかなって思ってたんですけど。終わりました。じゃあ今日終わりますか。他なんか話すことないかな。僕はいつもバッパ翔太くんと、はい、ここで話すときに結構深い話というか、うん、人生のことを恐怖や不安、うん、そういったものからどう楽しい人生を歩むか、うん、みたいな話をまあちょくちょくしてまして、はいはい、まあやっぱその人がなるべく自分らしく生きるために無理をしない、うん、まあ怒ったり悲しかったりイライラしたり、まあ全ての感情を自分らしく受け止めて、それに対してなんかそのネガティブな気持ちにならずに、はい、まあ、どんどん出していけばいいかなと思うんですよ。で、僕の今ちょっとその YouTube やってるそのなんか理由の一つに、同じ考えっていうか同じ考えを持ってる人をもっと日本で暮らしたいな。どういった考えだ？自由に生きるとか、オリジナルで自分は自分でええやないかみたいな。で、まあ YouTube を通して、まあ、こういう世界もあってなんかこういうことも OK なんでっていうのをまあ店とっていうかね、シェアして、で、まあ帰った時にもっと仲間ができるというかね、硬い話ばっかりになってますね。なってしまいますね。こんな話ばっかりいつもしてますね。そうやね。まあそうやね。まあ皆さんモロッコにね来た際、もう、ま、あとどれぐらいやられるんですか、ラーメンを？いやー、全くわからないですね。あ、まだノープランですか。その僕らはインスピレーションで動いてて、うん、次どっかまた行きたいとこが出てくるとそっちにパッて切り替わるんで、だからそのどれだけ やるかとか、はいはいはい、次どこに行くかっていうのはもう一番楽しみにしてるのは僕らです。あ、分からない。もし明日も出よなんて出る感じ？出ますね。それ最後めっちゃ好き。フットワーク軽めです。
ありがとうございます。ありがとうございます。ということで今からまだまだ飲みますか。いや飲みましょう、はい、飲みましょう。お疲れさんです。お疲れさまです。はい、いやもうちょっと俺ら緊張しすぎていやめっちゃ緊張しすぎて緊張しすぎてだってまさか俺来るこのパンパショットで来ると思ってなかったあの一発目からうわっうわこれで来たかって思ってそうなんだ。ちょっと俺もテンションずいぶん上げ目で上げ目で行っちゃっておかげでこう走りもうだいぶこう早足で行ってたら気づいたらもうあの息切れしてます